やはり来年 の、まあ、あのフランスのことだったり、あの東京オリンピックの部分にあのしっかり一つ一つつなげていくという意味では、あのすごく大事な大会だと思いますし、あのこの、まあ、高倉監督になってからあの初めての大会なので、あのしっかり優勝を狙わなきゃいけない大会だなと思っています。まずはしっかり勝ちにこだわるプレーを、あの私含めてですけど、チーム全体で見せていければいいなっていうのと、あとは日本らしいパスサッカーであったり、あの、まあ、相手選手を上回る技術の高さっていうところを日本で出していきたいと思います。